証言開始、事件の直後目撃したこと。2、控えの間ってちょっと暗かったんですよ。あの装束紫だったし血が見えなかったんです。私お姉さんを説得したんです、こんなことしちゃダメって。そして対面の前、お姉さんを連れて行きました。ふむ、なるほど、わかりました。血に気がつかなかった理由もはっきりしましたな。そうでしょう。ありがとうございます。いかがですか弁護人。納得できないと。わかりました、尋問お願いします。尋問開始、事件の直後目撃したこと。2、ちょっと暗かった、装束が紫で血が見えなかった。私お姉さんを説得したんです、こんなことしちゃダメって。ここを揺さぶります。お姉さん、花香美美さんの反応はどうでした？桐崎先生打っちゃってすごく興奮してましたけど。分かってくれたみたいです。申し訳ないことをしたって。私と一緒にキミコさんに謝りに行こうって。そんなことを言ったんですか？ミミさんの霊が。そうなんですよ。対面の前、お姉さんを連れて行きました。揺さぶります。その時お姉さんはおとなしく。そうですね、多分桐崎先生に復讐してすっきりしたんじゃないですか。私も早くすっきりしたいものね。なるほど龍一。鞭を構えて言われてもな。対面の間にはキミコさんしかいませんでした。もう一ついいですかのどかさん。何ですか？何か変わったことはありませんでしたか？変わったこと？いつですか？いつって。変わったことがあったのは、現場に向かう途中。もちろん対面の間に向かう途中ですよ。そうですね、特にありませんでしたよ。あっさりかわされた。どうしよう。さらに揺さぶります。よく思い出してください。よく思い出せません。そうはいきません。ここははっきりさせておきたい。ふむ、証人がお姉さんを連れていく途中変わったことがなかった。それが重要なことなのですか？重要なのかどうか。もちろん重要。重要だから聞いてるんですよ。というかここまで来て後には引けない。わかりました。では証人、今の発言を証言に追加してください。別に構いませんけど、対面のマイク途中は誰にも会いませんでした。ここで突きつけます。クラインの壺を突きつけます。のどかさん、ついに決定的なボロを出しましたね。この壺を見てください。壺？ひびが入っています。気がつきませんでしたか？
それがどうかしたんですか？そんな水ぶらしい壺どうでもいいわ。そうですよ、私現場に行く途中誰にも会わなかったって言っただけです。壺のことなんて何も言ってませんよ。どうやらまだわからないようですね。もし本当にあの時間渡り廊下を通ったのなら、あなたはこの人物を見ていなければおかしい。人物ファイルに切り替えます。過ぎちゃった。あやさとはるみ、はみちゃんを突きつけます。ご紹介しましょう。きみこさんの娘さん、はるみちゃんです。その子が何か。霊媒が始まった頃、はるみちゃんは庭で遊んでいました。ほう。そして割ってしまったんです、この壺をね。ほう。ひぐ、ちょっと待ちなさい。壺を割った。その通り、マリオをぶつけてね。そしてはるみちゃんはそいつを修理していたんですよ。渡り廊下に座り込んで。何ですって？のどかさん、はるみちゃんはあの時間渡り廊下にいたんですよ。壺のかけらを廊下中にぶちまけてね。それを見落とすことは絶対不可能です。ぐぐぐ。つまりのどかさん、これで証明されたわけです。あなたは大嘘つきだ。ぐぐ。弁護人、口を慎みなさい。口を慎むのはその証人です。さあのどかさん、教えてもらいましょうか。何を。決まっているでしょう。事件があった時、あなたが本当はどこにいたのか。それはすでに証言されているはずよ。そうよ。私は控えの間で寝ていたって。控えの間で寝ていた。本当にそうなのか。控えの間で寝ていた。矛盾している。そんな主張はもう通らない。どういうことよ。証人は事件の間、ずっと控えの間で寝ていた。それはありえない。矛盾しています。矛盾、一体何と矛盾しているんですか？何と矛盾しているか。さっきの証言。さっきの尋問でのどかさんはこんな証言をしました。対面の間にはきみこさんしかいませんでした。確かにあの時、夏美さんと僕はいなかった。警察へ通報しに行ってましたからね。それが何だっていうのよ。簡単なことです。どうしてそれをあなたが知っているんですか？どうして？確かに対面の間にはきみこさんしかいませんでした。しかしその情報は控えの間に寝ていては知ることはできない。つまりのどかさん、あなたは対面の間に行ったことになる。
それも渡り廊下を通らずに。ぐはー、しかしお屋敷の正面図を見てください。控えの間から対面の間へ行くためには渡り廊下を通るしかありません。その通りです。だからこそ聞いているんです。事件当時証人はどこにいたのかと。くのどかさん答えてください。根拠のない推理で尋問しないでほしいわね。そこまで言うのなら、なるほど龍一。あなたの考えを言いなさい。事件があった時、証人がどこにいたのか。チャンスよ、なるほどくん。はい。桐崎先生を殺害できたのは、花かのどかしかいない。今こそ、それを証明してやりましょう。では、弁護人、あなたの考えを示してください。事件が発生した時、証人はどこにいたのか。そうなってくると、もうここしかないよね。対面の間。もちろん、のどかさんはここにいたんですよ。そこは対面の間。事件のあった現場じゃない。その通り、のどかさんは殺人現場にいたんです。静粛に。なんともそのあえはひ。何を言うの。なるほど龍一、昨日の証言を思い出しなさい。霊媒が始まった時、あの部屋には被告と被害者しかいなかったはず。そう、それです。どうなんですか弁護人。もちろんのどかさんは隠れていたんです、現場に。私が隠れていたですって？どこに、現場のどこに隠れるところがあったのよ。まあ隠れられるのは屏風の裏ですね。それはもちろんここです。屏風の裏ですか。ハフ、何度も言わせないで。昨日の証言を思い出しなさい。屏風の裏、人なんかおらんかったはずやで。ほら見なさい、バカじゃないの、アホ。焦って損したじゃない。まあ証人、若い女性がそんな。何よ、いい年して。あんたがきちんとしろっての。すみません、もう限界だな。そろそろ決めてやるか。証人は屏風の裏に隠れていた、これを使っていたものは衣装箱を突きつけます。のどかさん、あなたがどうやって現場に隠れていたか。簡単なことです。この中に入っていた。そんな小さな箱、人なんか入れない。残念ながらすでにもう実験してあります。夏美さんが入れるのは分かってるからな。その衣装箱は確か控えの間にあったものでしょ。この事件とは関係ないわ。そうよ、あそこで寝てたから私知ってるわ。衣装箱ならずっとあったわよ、控えの間にね。ふむ、なるほど君、どうなんですか。
事件の際その一生箱がどこにあったか証明できますか？証明ができるか、証拠を提示します。それでは提示しましょう。事件の際衣装箱が殺人現場にあったという証拠を。また衣装箱を突きつけます。この衣装箱をよく見てください。バカバカしい、そんなものに証拠が残ってるわけが。これは一体。モフ、驚いてる暇があったらさっさと言う。あ、穴が開いています。足元から20センチの高さに。足元から20センチの穴、聞いたことのあるデータです。両部に開いた穴と同じ高さ。その通り、これで明らかでしょう。発砲があった時、衣装箱は屏風の近くに置かれていた。そしてピストルの弾丸で貫かれたんです。屏風と一緒に。うー、のどかさん、あなたは屏風の裏でチャンスを待っていた。そう、桐崎先生を殺害するチャンスを。うがー、静粛に静粛に。それはつまり、じゃあなるほど。龍一、この写真は、この写真の人物が花かのどかだというの？花かのどかだというのです。花かのどかさん、あなたはこの衣装箱の中に隠れていた。霊媒師の装束を着て綾里迷いに並走していたのです。あ、綾里迷いに変装、初めから計画されていたんですよ。桐崎先生を殺害して被告に罪を着せるところまで。やめて、もう黙って聞いていればバカなことをグダグダと。それならば、なるほど龍一、あなたはこう主張するの？この証人が現場に衣装箱を運び込み、被告に変装して被害者を殺害した後現場を脱出したと。たった一人でそんなこと不可能に決まっているでしょう。一人でできたかどうか、確かに不可能を選択します。確かに不可能でしょう。犯行の準備を一人でするのはね。いてて、だから言ったでしょう、バカだからって容赦は。ちょっと待ってください、カルマ検事、一人では無理と言ったんですよ。まさか。はあ、のどかさん、あなたには共犯者がいたんですよ。 R ボタンで人物ファイルに切り替えます。綾里きみ子を突きつけます。この人は暗いの里の人間でなければ霊媒師の装束を用意できない。綾里屋敷の人間でなければ衣装箱を用意できない。綾里きみ子、先ほどの証人ではないですか。さあ、のどかさん、何か言うことありますか？あなたは桐崎医師を撃った、その手で。
違いますか？キャー！犯行おそらくこんな感じで進められました。犯人はあらかじめ現場に潜んでおきます。霊媒師の装束とカツラをつけて被告人に変装して、やがて霊媒が始まります。目を閉じている二人に犯人は足音を殺して忍び寄る。まず綾里迷いを強い睡眠薬で眠らせます。そして桐崎先生をナイフで刺した。次に衣装箱の中に被告人を隠す。彼女と入れ替わって罪を着せるためです。しかしそこで手違いが起こった。手違い？その通り、桐崎先生はまだ死んでいなかった。最後の力を振り絞って犯人に向かってピストルを撃った。だから屏風の弾痕は低い位置にあったのです。犯人は桐崎先生からピストルを奪い取って、その直後あなたたちが部屋に踏み込んだわけですか。おそらく銃声は計算外のことだったはずです。それを聞いて僕たちは対面の間に踏み込みました。のどかさんはとっさに自分の装束に血をこすりつけて、綾里迷いのふりをしたんです。でもそんなのすぐにバレるに決まってる。だからキミコさんがせかしたんですよ。この場は私にお任せなさい。あなたたちは警察に電話を。早くなさい、犠牲者が増える前に。なんということでしょう。これがこの事件の真相です。誰ですか？こんな時に笑って。アヒ。傑作な連中ね。ほんと、単純な生き物だわ。どういうことだ？カルマケンジ、まさか。もちろん。カルマ家の人間がこれぐらいのことで負けを認めると思って。なんだと？なるほど、龍一、あなたの立証には重要な部分が欠けている。それはこの証人が犯人だとしたら、なぜそんな面倒なことをする必要があったの？え？わざわざ霊媒師と手を組んで霊媒師に変装して芝居して、そんな馬鹿げたことをした理由は何なの？え？それは。そうよ。私が言いたかったのもそれ。それにもう一つ。そもそも花香のどかはなぜ、
桐崎医師を殺害したの？そうよ、私もそれを言いたかったのよ。動機よ動機、私にはないわそんなの。動機、それはここでないとは言えない。今の時点で考えられる動機、桐崎先生を殺害した理由は、あなたが桐崎先生を殺害した理由は、新聞記事2を突きつけます。はあ、予想通りつまんない答えね。なるほど龍一、こいつまで僕のことをフルネームで呼び始めたぞ。お姉さんの復讐ってわけ？そうです。それにあなた自身もあの事故で大怪我をしています。バカバカしい。桐崎がお姉さんに睡眠薬を持った証拠なんてないのよ。それに復讐したけりゃさっさとやるわよ。どういうことですか？物分かりが悪いじいさんね。いいですか？私が退院したのはもう半年も前ですよ。復讐に燃えていたんなら半年もぼやぼやしてません。それに霊媒のことを思いついたのは桐崎自身ですよ。私が相談されたのは偶然なんですからね。立ち直られたか。しかしですね、開いた。みっともないわよ。なるほど龍一、あなたは立証に失敗したの。以上。どうやら答えが出たようですな。なるほど龍一、確かにこの証人の言うことはもっともです。復讐にしては計画が複雑だし、そもそも動機が見当たらない。綾里貴美子がその犯行に手を貸す理由すらありません。そしてさらに決定的なのは証拠がないということです。ないない尽くしってやつね。あなたの立場も含めて。ぐはー、なんてこった。追い詰めたはずだったのに。ふふ、だから言ったでしょ弁護士さん。ん？叩きのめしてあげちゃいますって。それではこの証人に対する質問を終了します。裁判長、1分だけ時間をいただきます。は、負けちゃダメ。なるほど君、自分を信じて。千尋さん、確かにあの子の言う通り、これはむちゃくちゃな殺人計画よ。でもね、それでも彼女はこの犯罪を実行したのよ。本当にそうなんでしょうか？いい？なるほど君、物事には必ず理由があるわ。彼女は桐崎先生を殺害しなければならない理由があったの。そしてそのためにはこの方法を取るしかなかったのよ。時間切れです。なるほど君、最後の答えを聞きましょう。もしやこの証人の動機を立証できるというのですかな？なぜこんな方法で被害者を殺害したのか、理由を言えますか？
この僕にできるのか、できるのか、まあできなきゃダメだよね。もちろんできる、できる、できない、そんなことは問題じゃない。そう、あなたはもうやるしかないの。立証してみせます、のどかさんの動機を。ブー、残念でした、もう遅いです。だって私の陣ももう終わっちゃいましたから。キャハ、面白い、やってもらおうじゃない。なるほど、龍一。ナナ、何言ってるのよ、あなた私の味方。キャハ、カルマ、完璧な勝利のみを良しとする。戦う意志がなくなるまで何度でも叩き伏せる。それを邪魔する者はたとえ私の証人でも許さない。そんな、わかりました。それではここで5分間の休憩を取りたいと思います。証人に対する質問はそこから再開しましょう。ちょっと待ちなさいよ。ありがとうございました。今回はここまでにします。ご視聴ありがとうございました。次回に続きます。